本日は森村学園の文化祭がありました。今日の文化祭の中でどこが人気があったのかという一覧の表があります。この表は全部それぞれ自分が好きだと思うところにこのシールを押すところです。比較的人気があるのが管弦楽、そして私は見てませんがピタグラススイッチというのが人気があります。それから花ちゃんというんですかね、これも人気あるようですが、これ見てません。私が見ましたのはソーラン節、曲とサムフト、これは映画系のやつです。そして、それから飛びましたのは劇を見ましたけども、これはあんまりついてません。私が最も好みはこのバンドです。私はもちろんこのバンドのところに入れました。 ESS もかなり人気があるようです。それから演劇もありますが、こちらは今日の中では見ることができませんでした。私が見たのはそれから美術系のところです。そして漫画のところも見ましたが、漫画はそれほど人気がないようです。森山学園の文化祭は大変人気があるお祭りです。終わります。